じゃあまず教科書、これだね。はい。17ページから入っていきます。いいですか？この章、チャプター1で大事なのはこの1番ね。1番、それから2番、3番、4番、それと5番、6番、この6個が大事な話になります。なので、まずは1個ずつ。全部こういうのもやりません。これは、ちょっとまあみんなの理解度を見ながら宿題として出します。いいですか？なので、まずはこういうところを読んで、何の話、どういうことをこの章で伝えたいのかってことをまず理解してから次に進んでいきます。いいですかね？じゃあまずスティーブンさん。これ読んでください。この最初の頭のところをどう使う？これ読んでください。どう使うはをい。乾きには、から始まって、次々に同じようなことがすると痛い時に使われる。盛んになったり、回転したりする時によく使われ回る。転？スティーブ、これ回転か？回転？回転？これエイちゃん、回転？発発展。そうね、発展だね。うん。発展ってちなみに何ですか、エリちゃん。漢字はいいんだけど。わかる？わからない。これ何、スティーブ、発展って。わからない。発展はスペイン語でデサロイヤルね。発展したりするときに使うと。じゃあ、これを勉強していきます。スティーブン、皮切りにって聞いたことある？を、皮切りに。ない？エイちゃんもない？これはね、使います。仕事でも使うし、フォーマル、まあそこまでフォーマルではないんだけどね、よく使います。ニュースとか。だから多分ね、二人ともニュースなんか見てたら多分ほとんどわかんないでしょ。NHK のニュースなんて聞いたら多分。スティーブンがもし、多分エリちゃんよりもスティーブンの方がわかると思うけど、多分ね、ほとんどわかってないと思う。なぜならこういう言葉を使うから。いいかな。じゃあ、まず、必ず、まず意味に、例を見る前に、この形を覚えてもらいます。いいですか？形。どういう形で、この皮切りに、それから皮切りとしてね、この二つあるんだけど、を使うのか。両方とも意味は一緒です。でも、この前に来るものの種類で、を皮切りにして、もしくはを皮切りとしてっていう使い方が変わります。いいですか？で、まず、皮切りにしてを使う場合ですね。こっちは、この VL、V たって書いてあるんだけど、これ動詞ね。動詞るというのはこれ動詞の原型になります。例えば、食べます。わかりますよね。食べますの動詞の原型、スティーブン何？そうだね。それを言ってます。だから、るで終わってるね。例えば、行きます。この動詞の原型は何ですか？そうだよね。そういうことね。で、これ、た。これは過去の話をしています。でも、インフォーマルな話ね。例えば、食べるであれば、食べたね。じゃあ、見るだったら、水分何になる？そうだよね。その辺は大丈夫だよね。で、プラス、の、ルエゴ、その後に、を皮切りにしてっていうのが、まず一つね。もしくは、N。この N は名詞です。名詞わかるよね。大丈夫ね。名詞であれば、を皮切りとして。OK？ なんで、例えば、食べるっていう動詞を使って、食べるを皮切りとしてを間違ってます。なぜなら、食べるは動詞ですよね。なんで、これ上にしなきゃいけないです。いいですか？名詞であれば、そのまま名詞を皮切りとしてっていうふうにできます。なんで、これは、なぜ大事かというと、二人が日本語を喋るときに、これが、間違っちゃうと、すごく変に聞こえます。特に二人は通訳をするときに、こういう、フォーマットがあるんだけどね。こういう式があるんだけど、それが間違ってる。間違ってるから、おかしく聞こえます。だこういうのをきちっと覚えてください。で、これは、覚えてないとテスト受からないから。いい？これが逆になると、すごく意味はわかります。でも、すごい変です。あ、この人外人だなってなります。で、テストでは思いっきり罰です。いい？はい。じゃあ、この下読んでみましょうか。じゃあ、下、エリちゃんお願いします。あそこでいいんですか？どうここはぞ。ちっちゃいとどっちもいいですよ。どっちもいいですよ。中村監督の新作、映画は、来月春に、パリで行われ
緑外海外、うん、緑を皮切りに、うん、あ、皮切りに、うん、反角的な撮影に入る。いいですね。じゃあまずこれ海外ロケを皮切りにってここで出てきてますよね。はい、うん、この海外ロケ、これは何ですか？名詞ですか？動詞ですか？何ですか？名詞ですよね。これ海外ロケなんだか知ってます？なぜ？すいません、わかる？え？何ですかそれ？ロケじゃない。ロケわからない。わからない、うん、海外ロケはね、ちょっとこのロケが何からちょっと来てるのか僕もわからないんだけど、ロケっていうのは例えば海外で撮影があります、うん、いいですか。例えばテレビの番組あります、はい、NHK ね、うん、で NHK が日本でいつも撮影しますよね、はい、撮影わかりますよね。撮影わからない。撮影わかりません。はい、何ですか撮影、スティーブン。その通りですね、グラワールですね、うん、撮影。例えば NHK は日本でいつも撮影しますよね、はい、でもたまにメキシコに来たりします。いいですか。でメキシコで撮影します。でメキシコ外国で撮影することを海外ロケと言います。いいですか。なんで海外ロケが多い番組とか言います、うん、番組はわかる、うん、はい、テレビの番組ね、はい、うん、この番組は海外ロケが多いです。それは海外での撮影が多いですっていうことね。いいですか。大丈夫、スティーブン。うん。それで、まずもう一回戻るけど、この海外ロケを皮切りに、海外ロケを皮切りにしてとは言いません。こっちの、あ、海外ロケを皮切りに、あ、そうか。これなんだけど、海外ロケを皮切りとして、本当は名詞だから、本当は上、下なんだけど、皮切りとしてってなるんだけど、これ皮切りにって言って上になってるよね。うん。うん、これね、海外ロケを、これ、これ、日本語英語なんだよな。だからおかしくなっちゃってんだろうな。海外ロケを皮切りに。ちょっとこれ分かりにくいから、ちょっと先この下行くね。うん、これちょっとまた戻るから、ちょっと待ってね。こっちからまず見ます。いいですか？これ、開催される。これは名詞じゃないよね。動詞だよね。うん。で、動詞で来る場合は必ず、はい、これ、るだよね。動詞の原型だよね。で、その後にのが来ますと。いいですか？のが来ますと。で、を皮切りにしてってこの上のケースだよね。うん。だよね。動詞だから必ずこれを取ると。ちなみに、スティーブン、開催される、これ何ですか？イニシアルアルゴ。そうだね。イニシアルアルゴ。開催。うん。セレブラルとか。まあ、イニシアルとか。まあ、そうだよね。開催されるのを皮切りにして、これ、どういう意味なのかっていうことをちょっと話をします。を皮切りにして、でこれ戻ると、皮切りにはから始まって次々に同じようなことが続くと言いたいときに、使われます。で次々に同じようなことが続くんだけどね、続くんだけど、でも盛んになったり発展したりするときに使うと。だから1回目は、まあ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 だったと。でも2回目も続きます。で2回目に続くときはちょっといい、3回目に続くときはもうちょっといい、4回目っていう、こういう感じね、うん、こういう感じの、これを話すときにこの皮切りにっていうのを使います。じゃあこれ戻るね。開催されるのを皮切りにして、これ読めます、エリちゃん。宣告、うん、宣告20武士、うん、武士、え、都市、武士、都市だよね。都市、うん、都市を、回る予定です。うん、いいよね。開催される、まあ、名古屋で、ごめんなさい、全国20都市を回る予定ですよね。じゃあこれちょっと今度は全体見てよか、スティーブン全部読んでみてください。はい。はい、今回のコンサートツアーは、うん、名古屋で開催されるのを皮切りにして、うん、全国20都市を回る予定です。うん、これスティーブ何て言ってるか分かる？うん、はい、何ですか？
そのコンサートは名古屋で初めてして、うんうん、そしてそこからなんか全国になってきたんです。その通りだよね。そこからっていうことだよね、うん。これじゃあスティーブン、スペイン語で言ってもらえますか。うん。Este concierto de esta vez se va a empezar en Nagoya y luego desde se inicia en Nagoya y luego se empieza a dar recorrido a nivel de todas las ciudades, de 20 ciudades de, pues, del país de donde están. その通りですね。で、ハポンだよね。日本だよね。うん。で、これ見てみる。うん。これ見てみると、今言ったように、から始まって、スティーブンも日本語で説明してくれたよね。だから、名古屋から始まって、そして、だんだんコンサートは良くなってくるから。うん、最初は、まあ、スタートして、その後少しずつ良くなっていくっていう意味で使われてます。エリちゃん、わかるかな？大丈夫？うん。で、ここで大事なのは、意味もそうなんだけど、だんだん発展していくよね。だんだん盛んになる。盛んになるってわかる？盛り上がる。そう。盛り上がるとか、盛んになるとか。うん。うん、だんだん良くなっていくというのね、うんうん。うん。盛ん。だからこれも一緒だよね。良くなっていくという意味で使われております。で、大事なのはこの話だよね。さっき言った開催される動詞を使ってるから、この上を使わなきゃいけないということだよね。うん、いい？うん、大丈夫かな？今のところ質問ある？大丈夫？大丈夫かな？じゃあちょっと例を一つ作ってみてください、うん、スティーブンとエリちゃん二人ともこの皮切りとして1分あげます、うん、1分あげるので考えてください。いいですか？はい、じゃあスタートします。1分考えてください。この必ずここの式を見て自分がまず合ってるのかいい？確認した上で意味を捉えてきちっと書いてください。じゃあ行きます。1分です。はい、じゃあスタート。では本当に減った。頑張る。うんうんうん。はい、じゃあスティーブンお願いします。どういう文作りました？はい、コロナビールは、メキシコウレタノを代わりにして世界に売られている。いいですね。ちょっともう一度確認しましょう。なんかね、怪しいから、スティーブ、はい、うん。コロナビール、なんて言いました？コロナビールは、うん、コロナビールね。で、売れたのを、皮切りにして、うん、いいじゃないですか。世界にも、ごめん、もう一回戻ってくれる？うん、コロナビールは、なんて？コロナビールは、メキシコで、うん。うん、ちょっと待ってね。メキシコで売れたのを皮切りにして、うん、うん、して世界に売られている、うん、世界に。いいじゃないですか。いますとか、いるって言ったらいます？うん、の方がいいかな、うん、いるっていうね、日本語でね、あの原型を使うと、今いるって原型でしょ、はい、あのインフォーマルに聞こえたり、うん、あの時間が分かんない、うん、今なのか昔なのか、はい、だから必ず「ます」を中心に使う、はい、okay？ なんでコロナビールはメキシコで売れたのを皮切りにして世界に、売られています。いいじゃないですか、スティーブンさん。
完璧ですよ。うん、素晴らしい。うん、はい、エリちゃん。すいません。まだ時間ない？うん、わかった。あの、エリちゃん、こういうリズムだから。OK。あの、勉強するときは必ずこういうリズムで、もう自分がこれを見てるときにもう考えておく。うん、何で使えるかな、うん、私だったら工場でとか、今コロナビールだったけど、うん、何が使えるのかって考えながらやっていかないと遅くなっちゃう。それを多分考えてるだけで、こう覚え、結局使わないと覚えないからね、うん、今はこのスティーブンはこの例で多分頭に入ってる、うんうん、だからいつでももう使える。明日もしかしたら朝倉さんとなんか使ってるかもしれない。皮切りにしてって覚えましたよって言って、うん、これテスト出るからオッケー。うん。じゃちょっとごめんね、戻るんだけど、これ、ちょっと説明、ごめんね、説明がちょっと間違ってました。で、今、これなんだっけ、る、動詞の場合は、皮切りにって言ったよね。で、名詞の場合は、を皮切りとしてって言ったんだけど、これどっちでもいい。ごめんなさい、これどっちでもいいわ。というのは、例えば、これね、メキシコで売れたのを皮切りとしてでも大丈夫。うん。どっちでもいい。だからこうなってるでしょ。うんうん、こうなってるね、うん、これがもし1本だったらこうしなきゃいけないんだけど、どっちでもいいよ、うん、例えばコロナビールはメキシコで売れたのを皮切りとして、売れたのを皮切りとして全然大丈夫、うん、皮切り同じは、意味は同じです、うん、同じだね。フォーマルど、コロナはメキシコで売れたのを皮切りにして、皮切りとして、どっちもね変わらない。あの、うん、フォーマルもインフォーマルもどちらでもない。これはあくまで、あのオプションだね、うん、オプションって思っといた方がいいね。うん、海外ロケを皮切りとして、うん、そうだね、うん、どちらでも一緒です。なんでこれはあのオプションとして使ってみてください。なんでここは海外ロケを皮切りに、これ名詞なんだけど、この上と言ってるね、でも大丈夫です。でこれを例えば海外ロケを、皮切りとして、皮切りとして、まあ、本格的に撮影がいる、そうだね、まあ、ほとんど変わらないね、うん、まあそういう理解でいてください。まあでもスティーブンのこの例っていうのは一番いいね、うん、っていう感じかな。はい、ここまでに質問あります、ね、大丈夫大丈夫、うん、はい、そしたら宿題、はい、この下これやってください。ここのページ数は17ページだね。これ後で写真送るね。はい、これやってください。でやって、まあ簡単だから、うん、時間があるときにファッファッファッファって丸して送ってください。うん、いい。で、どうしてもこのきちっと、まあ、スティーブンに関しては多分、もしかしたら分かるかもしれない、意味がね。うん、もう全部見ただけで。ただ、エリちゃんは多分時間かかるだろうね、うん。きちっと意味を分かるまでやってください。うん、適当にやったら全く意味ないから。OK?、うんうん、で、どうしても分からなかったら、これなぜですかって言ったら、その質問に対して答えます。いい？スティーブンも一緒ね。OK?、うん、はい。今日はこれで終わります。以上です。何かありますか、うん、ない？うん。じゃあ、こんな感じで進んでいくから。いい？で、これで1番終わりました。はい、2番、3番、4番終わりました。はい、5番、6番終わりました。っていう感じね。うん。リズム的には、パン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 っていく感じね。で、時間が余ったら少し難しいところで戻って、少しやっていくと。いい？で、それとは別で、もう漢字と単語はもう自分でゴリゴリやって覚えていく。うん。もうゴリゴリやっていく。ゴリゴリっていうのはもう頑張るってことね、うん、よく使うんだけど、ゴリゴリやって覚えて、どんどん伸ばしていってください。いいですか、はい、あ、今、はい、じゃあこれで質問がなければ終わりますけど大丈夫ですか、大丈夫スティーブン、うん、大丈夫エリちゃん、はい、じゃあ頑張ってください、終わります、はい、ありがとうございました。